파파야 두다바두디야 빰빰빠야 파파야 두다바다바디야 빰빰빠야 僕たちトーンは、今日の4時半から、もう何回も聞いてるかと思いらっしゃると思うんですが、4時半から5時半まで、発表、大きなステージで発表します。こちらの皆さんも発表しますよ。私、このグループじゃないんですけど、5時からアットホームっていうグループで発表するので、と4時半から 4グループ15分ずつで発表するので、ぜひ明日もあるので、ぜひ来てください。はい、あと時間がもうちょっとあるので、もう少し喋ると、あと12月の11日に、トーン、アカペラサークルトーンのウィンターライブをすることに決まりました。はい、もしお時間のある方はぜひ、来ていただけたらなと思います。その情報とかまたホームページとか ツイッターとかいろんなもので配信していこうと思うので、そちらの方でよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そうですね。はい、イベント盛りだくさんということで、これもよろしくお願いします。そして、2曲目に行きたいと思います。2曲目は私たちさっきジャズを歌ったんですけど、2曲目もジャズの歌で、アイゴットリズムという歌を歌います。皆さん、 知ってる方もいらっしゃるかもしれないですね。CMとかで聞いたこともあると思うんですけど、とても元気が良くて、ノリノリな曲ですので、皆さんも乗りながら聴いてください。はい、では、そうですね、アイゴトリズムっていうのは、まあ、そうですね、リズムがすごいぜって歌ですね。はい、ということで、
ありがとうございました。